皆さんこんにちは。報徳学院学習部ラムのとしです。中学1年生の数学文字式の7回目、今回は同じ文字の項をまとめる方法についてお話しします。同じ文字がついている項、これは一つにまとめることができます。これなぜまとめることができるのかというのを、実は小学校の時学習した内容ね、これを元にして説明していきます。ここに2+2+2+2という、足し算の式がありますよね。2を4回足している式です。これを掛け算に直すことができました、2が4つあるので 2×4 と、こんな掛け算になります。答えは8ですよね。 2×4 というのは2が4つあるよと、こういう意味でした。同じように文字でも考えることができます。 A+A+A+A、 A を同じように4回足していますよね。これ掛け算に直すと A が4つあるので A×4、 こうなります。文字式では掛けるを省くので数字が前に来て 4A というのが答えになりますね。この時 4A というのは A が4つあると、こういう意味を表しています。ですから 4A+3A というこの式は A が4つあって、それに A を3つ足しましょうと、こういう意味になりますよね。ですから A が 4+3個となって、答えは 7A と、こういうふうに計算ができるわけです。これ足し算でも引き算でも同じように考えます。文字の部分が同じ項はこのようにまとめることができるんですけれど、この数字の部分、これ係数と言いましたね。係数の足し算や引き算をして、その後ろに共通の文字をつけると、こういう方法でまとめていきます。ですから括弧1 7x+5x、 これは x が7個、それに5個足すので 7+5、 その後ろに共通の文字の x をつけると、計算すると 12x と答えが出るわけです。引き算でも同じです。括弧2では 3a-6a、 係数の部分 3-6 を計算して共通の文字の a を後ろにつけると、 3-6 は -3 ですから、答えは -3a と、こうなるんですね。では文字の項と数字だけの項、定数項が混じっている式ではどうでしょうか。この場合は文字の部分は文字の部分だけ、数字の部分は数字の部分だけと分けて考えて計算します。括弧3 9a+2-7a+6 と、文字の部分は 9a の部分と -7a の部分ですから、ちょっと並び替えをします。 9a-7a、 そして数字の部分+2+6 となって、+2+6 と、こうなります。文字の部分は 9-7 を計算して、その後ろに共通している文字の a をつけるので、 9-7 は2ですから、2を書いて共通している文字の a をつけます。数字の部分は 2+6 で8ですから、 2a+8 というのが括弧3番の答えということになります。これね、2a+8、 慣れないうちはなんかまだ答え出てないんじゃないかって感じてしまいます。そして2と8を足して 10a ってやっちゃう人、
時々いるんですけれど、これはもうこれ以上計算できないんですね。文字の部分と数字の部分は別のものなので、これが答え、 2+8 が答えで、これ以上計算できないと、このことを覚えておきましょう。括弧4番もやってみると、 4x+7+2x-10 と、文字の部分前に持ってきて、 4x+2x、 そして数字の部分+7-10 とこうなります。 x の係数4と2、 4+2 は6ですから 6x、そして数字の部分7-10はマイナス3ですから、マイナス3をつけて 6x-3 というのが4番の答えということです。括弧5番です。 5-8a+3a-4 とこうなっています。文字の部分-8a と+3a の部分ですから、これをちょっと前に持ってきます。-8a+3a、 そして数字の部分、この5は正の数なので足し算にして+5、そして最後に-4と数字の部分を後ろに持ってきて、このような式になります。この文字の部分 a のついている部分ですね、これ係数-8+3を計算すると、-5ですから -5 をつけて、共通の文字の a をつけます。-5a、 そして 5-4 は1ですから +1 と、-5a+1 というのがこの括弧5の答えということになります。文字の部分が同じもの、これは係数の部分の足し算や引き算をして、その後ろに共通している文字をつけると、今回はこのことをしっかり覚えてください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。